はい、皆さんこんにちは、ちでございます。下妻ライレンさんで戦国立志伝やっていきたいと思いますが、本来は昨日のパートで取りだめ終わりなんですけども、私土曜日にね、友人たちと飲みに行ってて、やばかったらやばいのでもう最近ね、お酒の量めちゃくちゃ減ったんですけども、お酒の量を減らしたからね、今だから毎日飲んでないのね。毎日飲まなくてね、もう家じゃ飲まないです、今。一人じゃ飲まなくなりました。山形県に行った時には飲みましたけど、でもほとんど飲んでないでしょ。なので、なので、飲む量が減ってればいいんですけどね、友人たちと会っても。でも多分友人と会うとね、またね、日頃飲まなくなったところにガバッと飲んじゃうと思うんで、下手するとね、二日酔い三日酔いになる可能性があるんで、今回も、いつもとは違いますが、取りだめの方でいきたいと思います。ですからこれは収録してるのは10月17日の日曜日になります。じゃあこれでいきましょうか。選べないかい？選べないかまだ。まあ、格欲、ライレンさん格欲あったら負けない気がする。あー、二部隊いる。うわー、結構な数いるね、これ。よし、ここまで行こう。で、武将視点で、格欲に変えましょう。二部隊目が来る前に一部隊目をボコボコにしとかないとダメなんですよね。もうちょっとこっちかな。これはなんか高台でとかいうレベルじゃない気がしますんで、なるべく序盤からガッツンガッツンいかない方がいいのかな。やるとしよう。あともうやっぱ鉄砲バンバン言ったらすごかったね。あとなんでこの人戦術と戦法があんまりたまんないんだろうね。敵バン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 言ってくんだけどね。でこうかな。あとはこの辺で待ち伏せしてればいいかなっていう気がしてます。もうそろそろ出てくると思うんで、多分向こうさんこう来てると思うんですよ。なのでここいらあたりからこう出てこういくパターンかなと。私は睨んでんですけどね。で、こっちに向いて、で、陣形張って、待ったら来るんじゃないのかなと。は？は？何今の、今の角笛は。なんか聞こえたんだけど、敵さん来たってこと？よし、来たので、あと弓矢でね。で、戦術は突破固めで、これを使って、わあ、そっちにいたのね。おお、いっぺん下がって、いっぺん下がってこう向こう。先彼ら倒さないといけないよね。あ、もう戦車で行っちゃおう。この星の数なんかあると思うんですよ。やばいな。ドンパチドンパチ言ってるけどね。
で、送迎切っちゃおう。もうすんごい。あ、でも向こうもだいぶやっつけてんね。あ、ライレさん強いわ、でも。で、これは一応向こう攻撃することになってっから。あ、強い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 。でも向こう寄ってきたらもうそのまま多分落とせると思うので。あとこっちでいいかな。だいぶこっちもなんかね、士気が悪い、士気なのかなこれ。このバーね。あー、強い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 。で、正射でいきましょうか。お、すごいわ。勝ってんね。うわ、強い。おー、鉄砲隊強いわ。ヤクタガージュの襲撃にも成功、襲撃に成功した。これで奴らも浮き足立つだろう、よくやった。これ、女剣さんってもんだっけ。こんな方が今まで散々負けまくってたのは私が悪いのかな。序盤食らいまくってたもんね。ほぼ700の損害か。700、800ぐらいの損害で1200倒したということか。ライレン様、三好より西が来ております。人払いやった。ライレン殿の名声は東京にまた抱いており、義経様も強い関心を抱いております。ぜひ三好家に来てくれまーしませんかと。寝返り先で飯盛山城。いやいや、もう私は拒否しますよ。ね、もうあの人支えないといけないからね。ご命令を。はい。先月の収支です。はい。報告いたします。はい。さあ、進出もうできない？進出できない？できなかったっけ？もう一箇所できたと思うんだけどね。米はもう困ってないでしょう。材料も困ってないので、今どんだけ上がってます？連度 55？ 連度55。最大連度。これ見れなかったっけ？はい。あ、これで見れたのかな？連度55。これグリーンってなんか意味あんだよね、きっとね。あー、連度55とか、これ最大連度なんだね。あー、結構作ってんだけど、もっと上がるかなと思ってたんだけどね。あなた何？農協源の技もまた受け継がれ守られてきたものか。ここ治安と信仰、治安と信仰って何かあったっけ。治安と信仰ね、治安と信仰は何もないよね。そうだね、治安と信仰は残念ながら何もないよね。治安と信仰は何もないね、何もないね。じゃあここにもう一度狩場作っちゃいましょうか。あー、最大民中がわずかにっていうのもね、いいんだけどね。はい、実行していませんがいいですか。あー、中止をしたのか。はい、これ全部完成してないの、まだ。いや、完成してるよね。最大連動もっと上がらないといけないぐらい作ってるはずなんだけどね。じゃあ次行きましょうか。あと何残ってんの？ああ、これね。うん、これ任せましょう。あと私はここでちゃんと兵を回復しないといけないのね。その後、わしの不大衆にする。我が家中だけではなく、竹にまで知れ渡るような活躍を期待すると。ああ、なんかできるんですよね。その自分の持ってる、その衆、なんとか衆みたいな中に入れるんですよね。はい。あ、これで終わったね。うん、これで済んだね。ご命令を。はい。先月の収支です。はい。報告いたします。はい。結構安定してきました。下妻雷龍さん、平成は刀を握るその手に茶碗を乗せて集いし者たちの間で回し飲みをする。茶の湯により武将同士の絆は深まりますと。あ、それ作れってのね、あんた。茶室をこの周辺に作れって。黄金茶室作れての？
まあ治安到来、治安到来ってなかったんだよね結局ね。治安到来ってないんだよね。あ、あるわ、久下町、久下、久下町だね。あーでもいっか、うん、今ね、お、すごい、弊社もう2090年で追いついてきてるわ、僕だがに。なので、建設で、黄金茶室。ん？あなた何を作るって言ってんの、ここに。茶室、あ、黄金茶室作りましょうか。ということは、奨励しないといけないのか。茶の湯ね。はい、いいでしょ。で、この辺、ここは何かな？オーライト進行。オーライト進行って何かあったかな？オーライト進行。オーライト進行。いや、ないね。オーライト進行はないね。うん。うん、ないね。なので、ここもじゃあ、55、連度55、そんなもんかい？ちょっとそれがすごく気になりますね。最大連度が増加する。うん、ここ作っときましょうか。で、これで流しましょう。あ、そうだ、待って、ちょっと、あんたまたここ治水引けってか。いや、ここで黄金茶室作ってんだけどね、もう。ああ、作っただけで流行が上昇か。あ、いや、流行上昇する程度だったら却下しようかな。そうだね。ここまた、じゃあ治水して、灌漑して、うん、そうだね。はい。はい、三村家は毛利家によって滅ぼされましたと。はい、先月の収支です。はい、報告いたします。はい、またあんた言ってきたの何か、不正に必要な資材が足りませんの素材、木材を恵んでいただければありがたいのですが、あ、ライリーさんね、これと兄弟でしょ。有効が10 いいですよ。お、あなた、あ、お兄さんだっけ。はい、見事な寺にございますと。2400あるでしょ。だからもういいんじゃないかな、これで。あ、もう進出はできないのかな、私。じゃあ考えね。そうか、これ製材所。あ、治水、あ、治水ね。そっか、木材増やしたけど、治水上げればいいんだけど、でももうそこまでいらないくらいなんだよね。ああ、ねえ、どっちかって言ったら、ああ、ここは武芸があるのか。ややこしいな。まあ、とりあえず考えしましょうか。考えね。はい。で、任務を終えましょう。はい。はい、よくやったと。はい、これで高屋城に向けて出陣する。はい、今回ばかりはちゃんと行きましょうね。はい。もう、これは全部ね、連携を断ったということで、相手かなり弱くなってるはずなんだけど。はい、終了しようかなと。私、じゃあ、何本の兵で行けるだろうね。はい、で、またそこ。おー、またこっちか。はい、徒歩は900。あー、大将はね、やってんだね。六角吉賢、わかんないね。六角の当主自らが采配を振るっておりますると。敵城の守りは固くありませんが、何？いつの心？わかんないね。隙が生まれやすいものと。敵を数も多く形成は大味方、いやいや、ダメじゃない。はい。
じゃあ、あ、2800で言ってるね。いい加減ないかい？ないね。はい、数字にしましょう。と思ったらいい時間になっちゃった。じゃあね、ちょっとね、この、おー、止まってよ、止まってね。うん。じゃあ、ここでね、終わっておきたいと思います。どうもありがとうございました。